雪って過酷だよね。そうですね。今の時期暑いし。やりがいって何でしょう。それで揃ってたり、それが辛かったってありますか。なんか治らない時。ずっとやってる人なんだけずど。ーっとやって、それが一番辛いですね。今やってる半自動が一番やりやすいですか。そうですね。もう若い時だから半自動が一番。